さんこんにちは、南波です。今回はアースガンナーの説明をしていきたいと思います。何をするかというと、今回はライガとクーガとレオチーターとイーグルシャークの説明をしていきます。まずライガはレオのように赤い髪の毛です。クーガより足が速く、そしてアラスガーナー、レオチータラともうふざけまくるけど一生懸命戦っています。次はクーガ、しっかり者です。そしてライガよりは足が遅いけど野球でホームランを打ったりしてしっかり者です。それでは行こう。次はレオチーターです。レオチータはレオとチータが合体したメカです。レオチーターはとても赤くてさっき言った通りライガのように赤いです。チータはライガに髪の毛が黄色いので黄色をイメージした黄色くなっています。次にイーグルシャークは青色でクーガのようになっています。クーガにもライガのように持ってかれた。持ってきていい。持ってかれた。イーグルシャークはクーガのように青い機体です。レオチーターと同じで下上半身下半身があります。下はクーガにちょっとだけ水色があります。上はクーガのように青い髪の毛をイメージした上半身があります。でもちょっとね、ここが白になってて黒がついてるのは何でしょう。それクイズじゃう。このこと編集しとる。ザイベルです。イーグルシャークは空を飛び射撃をよくする機体です。ザイベルも空飛ぶよね。レオチーターよりは弱いけどザイベル必殺技はとても強いです。パパ、これで終わります。さようなら。